タイのチェンマイのラフ族の村に来てます。こっちの時間は2時43分です。今日はこの村のお祭り最終日なので、こんな感じで朝まで踊るそうです。多分朝の7時ぐらいまで続くと思います。というわけで残り5分になったので帰りましょうか。とりあえず一旦帰ります。このまま終わるかもしれないけど。で、ここはこんな感じで広場なんですけどね、ちょっとした広場。この先真っ暗。ここは玄関です。靴下脱いでと。ちょっと家の中を紹介して、それから寝ます。ちょっとまだトイレ行ったりとかいろいろあるんですけど、カバン持ってきたりとか。こうか。やっぱツイキャスの方が明るく映るな。こんな感じです。かやぶき屋根です。今時貴重なかやぶき屋根です。で、ここにおっちゃんと一緒に寝ます。竹の壁、竹の床、いろりで、かやぶき屋根、高床式、昔ながらの家です。もう多分何十年何百年ってこのスタイルなんでしょうね。暗くなりますね。僕はここに寝て、おっちゃんがこっちに寝ます。このお人形、ちょっと夜中にこれは不気味だけど、お人形です。で、3歳ぐらいの女の子は、このお人形をすごい大事に持ってたんですけども、可愛がってて、で、5、6歳とかのクソガキ、男子のクソガキがね、こうボールペンで顔に落書きしちゃって、そしたら、もう、直訳すると、綺麗じゃないって、綺麗じゃなくなっちゃったって言って、もう、今までもう、いつも抱きかかえて、おんぶしたりとかして持ってたんですけど、もう、育児放棄しちゃってましたね。もう落書きされて綺麗じゃなくなっちゃったらもういらないって感じで、もう飽きやすいというか、で、それをね、親はまだ知らないと思うんですけど、親が知ったとしても、多分、そのね、ボールペンで落書きしたクソガキを探し出して叱るってことも多分しないと思いますね。蛍光灯が一つ。夜寝るときも、この蛍光灯つけっぱなしでこの家は寝て、まあ、普通そういう家多いんですけども、いやこの布でこう眩しくならないように、この辺にこうかけて寝ますね。この辺がこう影になるように、今ライトつけてますけども。じゃあ最後はこのいろりのアップで終わらせますか。あ、綺麗に掃除されてますね、今日は。